ちは。110回開けます。いきます。半分ぐらいまで来たんで一回お休みです。はい、はい、もう少しっぽいんで頑張ってあげます。いきます。はい、
客が来ました。ありがとうございました。はい、外からはこんな感じで綺麗に開いてます。はい、中から見てみます。はい、こんな感じです。中がこっちが外、綺麗にいい感じで開いてます。はい、じゃああと中見に行きます。はい、中からはこんな感じです。ちょうど下に少し下がったところの、躯体を支えてない部分で穴開けさせていただきました。よいしょ。躯体支えてる部分はこんな感じですね。壁が分厚くてちょっと難しいですね。ありがとうございました。